本当の愛とは、自分にとって一番大切なものを喜んで手放せるときに、初めてその姿を表すのかもしれません。今日お届けするのは、クリスマスイブに、ある貧しい夫婦のもとへ訪れた、小さな奇跡の物語です。けれど、その小さな奇跡は、長い年月が過ぎた今でも、世界で最も美しい愛の物語として、語り継がれています。デラは、古びたソファに腰を下ろし、手のひらの上の硬貨を何度も数え直しました。もしかしたら、もう一枚くらいあるかもしれない。そんな小さな期待を抱きながら。けれど、何度数えても答えは同じでした。$1.87。それが、彼女の持つすべてでした。明日はクリスマス。愛する夫ジムへ。一生忘れられない贈り物をしたい。そう願っていました。けれど、手元のお金では、心を込めた贈り物を一つ買うことさえできません。デラはしばらく硬貨を見つめた後、小さくため息をつきました。これで何が買えるのかしら。決して裕福ではありませんでしたが、この小さな家には、世界中の何にも代えられない宝物が2つありました。一つは、ジムの祖父の代から受け継がれてきた古い金時計。長い年月の跡は刻まれていても、家族の思い出が詰まった何より大切な宝物でした。そしてもう一つは、デラの膝まで届くほど長く伸びた美しい栗色の髪でした。日の光を浴びると、絹のように輝くその髪は、誰もが思わず見とれてしまうほど美しかったのです。デラはゆっくりと鏡の前に立ちました。長い髪を指先で撫でながら、しばらく黙って、鏡の中の自分を見つめていました。そこに映っていたのは、迷いを抱えた一人の女性。けれど、その迷いは、少しずつ決意へと変わっていきました。これしかない。デラは静かにコートを羽織りました。目には涙がにじんでいましたが、もう足を止めることはありませんでした。古びた階段を急いで下り、冷たい冬の街へ歩き出します。彼女が向かった先は、かつらや髪を買い取る小さな店でした。ハサミがゆっくりと持ち上げられました。やがて、静かなハサミの音が小さな店の中に響きます。一度、そしてもう一度、そうして、デラの長く美しい髪は静かに床へ落ちていきました。彼女は最後まで何も言いませんでした。しばらくすると、床には切り落とされた栗色の髪だけが静かに残されていました。デラは手にしたお金をぎゅっと握りしめ、雪の降る街を歩き続けました。店のショーウィンドウを覗いては、また歩き出します。ジムの金時計にふさわしい、たった一つの贈り物、一生大切にしてもらえる、ただあの人だけのための贈り物を探していたのです。冷たい冬の風が吹いても、デラの足は決して止まりませんでした。しばらく歩き回った末に、デラは
小さな宝石店のショーウィンドウの前で足を止めました。ガラス越しには華やかでもなく派手でもない一本の白金の時計鎖が静かに飾られていました。飾り気はないのに気品の漂う美しいデザイン。その瞬間、デラは確信しました。その時計鎖はまるでずっと昔からジムの金時計のために待ち続けていたかのようでした。これだわ。これしかない。値段は21ドル。デラはほんの一瞬も迷いませんでした。紙を売って手にしたお金に、これまで大切に貯めてきたお金をすべて合わせて、その時計鎖を買いました。手元にはほとんど何も残りませんでした。それでも、彼女の顔には久しぶりの穏やかな笑顔が浮かびました。家へ戻ったデラは、もう一度鏡の前に立ちました。短くなった髪をそっと巻いて、優しく整えてみます。少し見慣れない姿。けれど、少しずつ、新しい自分に慣れていきました。それでも、たった一つだけ消えない不安がありました。ジム、私だってちゃんと分かってくれるわよね。そう言って笑ってみせましたが、鏡の中の瞳には小さな不安がよぎっていました。午後7時、温かな食卓はもう準備ができていました。ろうそくにも火が灯されています。それでもデラは食卓ではなく、玄関の前に立ち続けていました。小さく包んだ贈り物を胸に抱きしめながら、聞き慣れた足音だけを静かに待っていたのです。やがて、階段の下から、聞き慣れた足音が聞こえてきました。一歩、また一歩、少しずつ近づいてくるその音に、デラの胸は高鳴り始めます。そして、ドアノブがゆっくりと回りました。扉が開きました。ジムは玄関の敷居で足を止めました。そして何も言わずにデラを見つめました。短くなった髪、見慣れない姿。けれど彼は驚きも怒りも見せませんでした。ただ静かに長い間デラを見つめ続けていました。その眼差しにあったのは驚きでも悲しみでも怒りでもありません。デラがこれまで一度も見たことのない深く言葉にならない思いでした。部屋の中は息遣いさえ聞こえるほど静まり返っていました。その沈黙はほんの数秒だったはずでした。けれどデラにはとても長い時間のように感じられました。どうしてあんな表情をしているのだろう。もしかして私は取り返しのつかないことをしてしまったのだろうか。そんな思いが一瞬のうちに胸をよぎります。その時、ジムが静かに口を開きました。デラ、その紙。彼はその先の言葉を続けることができませんでした。デラはもうその沈黙に耐えられませんでした。急いでジムのもとへ駆け寄り、息を弾ませながら言いました。切って、売ったの。あなたへのプレゼントを買いたかったから。髪なんてまたすぐ伸びるわ。だからお願い。怒らないで。その声は震えていました。けれど、そこにあったのは
後悔ではなく、溢れるほどの愛でした。ジムは、それでも何も言いませんでした。ただ静かに、デラを見つめ続けていました。ジムは、まだ何も言いませんでした。しばらくして、彼はゆっくりとコートのポケットに手を入れました。そして大切そうに、小さな包みを取り出して、デラの手のひらにそっと乗せました。その指先はいつにも増して優しく震えていました。デラス、君がどんな姿になっても、僕は君を愛さずにはいられない。でも、これを開ければ、どうして僕がこんな顔をしているのか君にもきっとわかるよ。デラは震える手でゆっくりと包みをほどきました。茶色い包み紙が外れ、薄紙の隙間から柔らかな輝きがこぼれます。そこに入っていたのは、デラが長い間、ショーウィンドウ越しに見つめることしかできなかった美しい髪飾りの櫛のセットでした。琥珀色の櫛には細かな宝石が丁寧に散りばめられ、ろうそくの明かりを受けて静かにきらめいていました。かつて心から欲しかった贈り物。けれど今はすぐには使うことのできない贈り物でした。デラは何も言えませんでした。ただ、その櫛を見つめていました。やがて、彼女の口元に小さな笑みが浮かびました。そして、涙があふれました。悲しかったからではありません。自分のために、これほど深い愛を用意してくれた人がいる。そのことが、胸いっぱいになるほど嬉しかったのです。デラは涙ぐみながらジムを強く抱きしめました。大丈夫、髪なんてすぐにまた伸びるもの。しばらくしてデラは何かを思い出したように小さく微笑みました。そして胸元から大切に包んでおいた小さな箱を取り出しました。その中にはジムのためだけに選んだ白金の時計鎖が入っていました。デラは両手でその贈り物をそっと差し出しました。あなたの時計、今度はこの鎖をつけてみて。ジムは黙ったまま白金の時計鎖を見つめていました。しばらく目を離せずにいた彼は、ゆっくりとソファに腰を下ろしました。そして、静かに微笑みました。悲しみでもなく、後悔でもない。愛の本当の意味を知った人だけが浮かべられる、温かな微笑みでした。デラス、実は、あの時計、売ってしまったんだ。君の櫛を買うために。しばらくの間、部屋には何の言葉もありませんでした。その時初めて、二人はすべてを理解しました。一番大切なものを手放し、今では使うことのできない贈り物を、お互いのために選んでいたことを。しばらく静かな時間が流れました。そして、どちらからともなく、二人は笑い合いました。涙と笑顔が、同時にあふれてきました。その夜、小さな屋根裏部屋は、世界中のどんな宮殿よりも暖かい場所になっていました。遠い昔、東方のサン博士は、幼子イエスに、この世で最も尊い贈り物を捧げたと伝えられています。そして、もう一つのクリスマス、貧しい屋根裏部屋で、デラとジムは、
互いのために自分が最も大切にしていたものを静かに差し出しました。その贈り物は結局使うことはできませんでした。けれど、その思いだけは永遠に輝きを失うことはありませんでした。愛とは、どれほど多くを持っているかではなく、誰かのために何を惜しみなく差し出せるかということ。だから今でも人々はデラとジムをこの世で最も賢い贈り物をした二人として語り継いでいるのです。